あれさ、みんなどっち派？ああいうのさ、出来たて並ぶ派？それとも別にまあ作り置きでええやろって、その作り置き並ぶ派？出来たて並ぶんだ。作り置きでいい。並びたくない。坂よりどっち？いや、俺は作り置きでいい派なんだけど、別にその作り置きって言っても別に、言うて、マジその出来たて、ほやほやじゃないだけで別にその日に作ってるわけじゃん。同期だったら同期だったらいや、まあ、七瀬、ベリー、タマコが出来たてがいいって言うなら、出来たて並ぶけど、なぎさが出来たてがいいって言ったらうるせえバカ作り置きでも変わんねえんだよって言って作り置き買う。そりゃそうよ。それはもちろん。